今回なんか20年ほど前に体験されたお話ってことなんですけども、まだ私も僧侶になってないし、まだ能力も低い頃で、全然僧侶になるとも思ってない頃の話です。はいはいはい。で、北鎌倉の話なんですけども、今もう鎌倉って言ったらインバウンドでものすごいことになってますよね。海外の方たくさんいらっしゃってね。でも、その当時は静かで、本当にブラッと訪ねるにはいいところだったんですよね。で、神奈川県で仕事がありまして、はい、で、ライターと私よく組んで仕事してたんですけども、早く終わったので、で、鎌倉行こうかって。二人とも、神社仏閣とか好きだったので、で、有名な、名前を忘れてるんですけども、お寺に行こう。お寺さん、はいはいはい。お寺に行こうってことになったんですよ。で、北鎌倉に来て、駐車場にライターの、車を止めまして、そこから歩いてブラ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 いろいろ行こうってことになったんです。で、それで、そのお寺を目指して行きまして、で、もう午後なんですね。で、平日、閑散としてて、いや、なんか静かだね、とか、でも鎌倉ってそんなもんじゃないのとか言いながら、そういえば鎌倉って、こう、なんか、西岸良平さんのコミックのように、鎌倉物語とか三丁目の夕日で、で、鎌倉には魔物が住んでても、こうみんな共存して、暮らしてんだよ、みたいなコミックなので、はい、まあ、鎌倉ってそういうところが、ちょっと不思議なことがあっても別にいいんじゃないって、怖いことあっても、まあ魔物いても不思議じゃないよなんて話しながら、そのお寺のこう石柱がありました。で、石柱があって、あ、こっから入っていくんだねって看板もあったので、看板通りに参道500メートルぐらいあるところを歩いていきました。で、そうしたら、寺が出てこないんですよ。寺の、矢印通りに行ったんですけど、周りは木がいっぱいあって、お寺が出てこない。で、行き止まりになって、行き止まりに鳥居があります。はい。寂れたというか古い鳥居と、狛犬が、2体あって、両方とも首がなくて、で、苔が生えていっぱい。古い神社に着いちゃったね。お寺にね、行こうと思ったら神社の方に行っちゃった。はい、行っちゃった。あれお寺、あんな有名なお寺、どこって。もしかしたらここの鳥をくぐっていくと、まあ、神社とお寺がくっついてるところもありますから。昔はね、神仏ね。そうなんです。で、それで、ここ行ったらいけるんじゃないのって。いや、でもこれは神社でしょうと、ライターさんに言われて。じゃあもう一回戻ろうか。また500メートル。戻って行って、で、石柱のところまで来て、どう見たってここだよねって、この道だよねって。おかしいけど、この道のじゃあもっと奥にあるのかもしれないから、もう一回行ってみようかって。また行きました。で、矢印通りに行ったら、また鳥にぶつかるんですよ。で、首のない狛犬。で、だんだんこう、夕方が近いし、暗くなってくるし、霧が出てくるんですよ。で、なんかすごく薄気味悪くなってきて、いやー、でもこれ、どう見たってここの道行くしかないよねって、他に道がないんだからって。でも、もしかしたら、もっと大きな通りのところに、こう行った先にお寺があるかもしれないから、もう一回戻ってみようかって。もう一回、石柱のところまで戻りました。で、それで、また、どう見たってこの道だよねって言って入っていって、木がいっぱいあって深くって、で、狛犬が近くなってくると、霧がどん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 出てくるんですね。で、また鳥居にぶつかった。で、いや、どう見たってもうこの道しかないからって、もうやめたらいいんだけど、霧も出てきたし、秋なんですね。だから夕暮れも早いし、でも、いや、この先にせっかく来たんだから、やっぱりじゃあこの先に行ってみようかって、玉砂利があって、で、両側が木で、古い、こう、電気みたいなのが時々あります。時々ですね。
で、そこ、なんか、変ね、やだね、なんて、もう鎌倉だからね、魔物出てもしょうがない、とか言って、言いながら、こう、恐る恐る行ったら、そうしたら、また500メートルぐらい行ったら、建物が見えてきたんですよ。で、ほっとして、はい。あ、お社だよって言って、で、古いお社が見えてきて、で、そのお社のちょっと前のところに白い着物を着た巫女さんが立ってたんですよ。あ、よかったと思って。で、じゃあとにかく人がいてよかったし、お社もあったし、って言って、私が巫女さんにところまで行って、もう3回も行き帰りしたんですよって。で、お寺探してるんですけどねって言ったら、私がお呼びしたんですよって、どうぞお参りしてくださいって言うんですよ、巫女さんが。で、あ、いいんですかってね。で、それでちょっと巫女さんの前を通って本殿のところまで行ったら、すごく汚かったんですよ、古くって。で、本殿のところに、お賽銭箱があって、で、その上にこう段があって、こう、多分神様がいらっしゃるんじゃないかというような、作りになっておりまして、汚いなと思って汚いの嫌だから、で、竹ぼうきが見つかったので、竹ぼうきでこうちょっと掃除先に、お参りの前に掃除させてくださいって言って、掃除して、お賽銭箱もすごい埃だらけで、ゴミとか枯れ葉とかがあったので、ティッシュがポケットにあったので、ポケットティッシュ全部使ってこう拭いて、で、じゃあこれでお参りさせてもらおうと思って、お参りさせてもらったんですよね。で、それで、巫女さんに、いや、お掃除させてもらってよかったですって言って、ありがとうございますって、巫女さんもありがとうございますって。隣のライターが、誰と喋ってるの？巫女さん。誰もいないよ。で、その後に、巫女さんが本当にもう、よくお参りくださいまして、本当にありがとうございましたって言って、お辞儀をして、顔を上げたときに首から上がなかった。あって私が言った途端に、バッと景色が消えて、ただの朽ち果てた雑草と木だらけの荒れ地になってたんですよ。うわこれはなんだろうと思って、霧も深いし、もうとにかく帰ろうと言って、急いで帰っていったら、狛犬はいたんですよ。で、狛犬もいて、鳥居もありました。で、鳥居をくぐって、振り返った途端にその鳥居と狛犬もなくなったんですよ。いや、どういうことと思って、で、もうとにかく駐車場まで早く戻るの怖いから、もうここ二度と来たくないよって言って。後から調べてみるとお寺は全然違う方向にあったっていう。石柱にちゃんとあったんですけど、全然違う方向で。で、この体験は、ずっと忘れてたんですけども、それでも、安さんと対談した時に洞窟の中に入ったとか、それからその全部消えたっていう話を聞いた時に、やっと思い出しまして、そういう経験があったなと思って、それで、あれは何だったんだろうと思って、その後思い出してから霊視してみたんですよ。で、そうしたら、その巫女さんはお稲荷様の化身だったんですね。で、そこは朽ち果てた神社で、その神社の参道の脇に、お稲荷様の祠もあったんですね。で、お稲荷様の計らいで、お参りに来てもらいたいし、お掃除もしてもらいたいしっていうことで、私たちが選ばれて、で、呼ばれたんだなっていうことが後になって分かったんです。いや、本当になんか、出ないでしょうけど、その階段の大会出たら優勝しちゃうんじゃないかっていう、ちょっと衝撃的な、すごいお話。いや、やっぱり、狛犬の首がないっていう時に、今だったら気づけますけどもね。まあ、そうですね。
で、やっぱり首がないってなると良くないのかなっていうはい印象になるんですけど、最後その巫女さんも首が実はなかったって。はいだから、と思うんですけど、でも別に悪い存在ではないわけですよね。悪い存在で、ね、ただ呼ばれてお掃除しただけっていうことで。でも本当にその瞬間、異次元というはい。異次元に入っちゃったんですね。迷い込んでいたっていうのは、はい帰ってこれてよかったですよね。はい、よかったです。本当に神隠しにあってしまったかもしれない。はい。はいやっぱりそのね、そういった場所、まあ神社や仏閣で、大間が時ですか、まあその夕方のね、はい。まああの時間帯って、じゃいけないって言われてますよね。で、なんかそういう時に、はい突然こう、あたりがはい。急に静寂に包まれるとか、はい。さっきまでね、その木々のこう擦れる音とか、え鳥の声とかね、はい。虫の鳴き声が聞こえてたのに、ピタッてこう、無音になった時って要注意だとか、はい。あとは今だとなんかスマホの電波が、あれ急に電波がないぞとか、あと何かこう気温が少し下がったような気がしたとか、なんかそういうサインがあるって聞いたんですけど、はいなんかそういうのあったんですか？いや、もう、全然もう、一般の頃ですから、そうですか。全然注意してなくて、ただやっぱりね、はい。その家田さんっていうのは、はいそこに行ったらそうやってこう綺麗にしてくれるっていうことも分かって、はいやっぱりね、そういうふうにお参りしてほしかったってことなんですね。ですかね。まあ、その後も、わからない頃からですけど、お稲荷様にはとても縁があって、はであ。、今もお稲荷さんのパシリをさせてもらったり。あ、そうなんですね。はい。いや、すごいお話ですね。で、しかもね、はい。まあ、帰ってこられた。はいで、その後ね、はい鳥居と狛犬はあったわけですが、それ振り返ったら、それパッてそこで消えるっていうはい。ね。だからそこが入り口と出口になってたんでしょうね。いやー、怖い話ですよ。だってね、迷い込んでたわけですからね。そうなんですよ。だから、もっと能力があったら、もういろんなものが見えてたから入れなかったと思うんですけども、まだそんな大したことない頃ですから、もうとにかく、お寺に行きたいって、それだけで行っちゃったんですよね。だから500メーター歩いたって言ってますけど、多分そんなね、実際にはそこにそういう場所はなかったそうなんですよね。です。はい。はあ、鎌倉。鎌倉ならあるかもしれません。確かにちょっとね、古都、鎌倉、なんかね、そんな雰囲気もあって、何が起きてもおかしくないんじゃないかっていうね、ことを感じさせてくれる街ではありますよね。今はもう人が多すぎてもそんなことも起こらないと思いますよ、多分。